知人のね、剣道で結構実業団レベルでやっている方とね、お話をする機会があったんですけど、剣道の基本は面です。柔術の基本は何ですかって聞かれたんですね。でその時に、ちょっと即答できなかったんです、私ね。なんか簡単に、パッとエビですとか言っちゃいそうになっちゃったんですけど、エビひたすらやっても多分強くならないだろうな、いろいろ思ったり、試合じゃ勝てないだろうなと思ったり、何が柔術の基本なんだろうと思った時に、全くこれが分からなかったんです。いろんな局面がありすぎて、体の使い方なのか、一つのテクニックを指すにはあまりにも網羅できないし、ちょっと私自身もね、いまだにその一般的な回答は見つかっていないんですが、私の中でね、一つの私自身が、見つけたコンセプトとしては、やっぱりトライコースのベーシックカリキュラム、あとアドバンスカリキュラムね、これを自分の基本に置こうと決めたんです。それが正解かどうかじゃない。私の中でそれを基本に置こうと決めたんです。で、なんでそうしたかというと、強い選手、自分が今まで練習して試合して強いなと思う選手は例外なく穴がないんです。テクニックの全局面において、相手の得意な状態を何とかして打破してやっと取ったチャンスでもそこでも全くミスがない相手に、全て完璧に、技術で次の次の次まで網羅されちゃう。別に次の次の次まで考えてるわけじゃないので、その状況において最善のテクニックを全て身につけているだけなんですね。穴がない、っていう状態をね、どうやって作り上げていくかっていったときに、やっぱりそこがすごくトライコースのテクニックを使っていく大きなメリットだなと思ったんですね。皆さんも教則本とかね、見てもらったり、日頃のクラスでね、学んでもらっていると思いますが、全ポジションにおいて、つながりのあるテクニックをね、まんべんなく学ぶことができるんですね。とりあえず、全部のポジション、得意技を作るのは、多分時間の労力ないです。だから、とりあえず、全局面、最低限何を身につけるかって言ったら、やっぱりあれなんですよね。そのトライコースのテクニックが、なんと自分の道場が出しているオフィシャル教科書だっていうね、これを生かさないではないんです。だから、私はそれをベースに基本に起こる。私の中での基本はそれだと、いうふうに決めたんですね。で、その穴がないということに関してもう少しお話しすると、鎖の強度っていう話、皆さんご存知ですかね。鎖ありますよね。あの鎖の強度は一個一個のね、連結したリングによって成り立っているんだけども、もし一つだけね、そこが紙のリングでできていたら、鎖の強度は紙の強度なんですね。イコール。全部の鎖が鉄でできていれば、その鉄の強度かもしれないけど、もし一箇所輪ゴムでつなぎだったら、その鎖は輪ゴムのところで切れちゃうんですね。穴があるのはそういうことです。だから、まず鉄壁な鎖を作って、それを自分のベースにする。そのベースを持った上でコンペティションを戦っていくと。これが私が世界で、表彰台までトップに立つためのポイントだと思っているところです。やっぱまぐれで1にはなれないですね。なんとなく3位になることができるよね。きっちり1になるにはもう自力をつけるしかない。この自力っていうのがそういうことだと思ってます。穴がないね。で、そういったベースラインを作った上で、最先端の、ね、コンペティションテクニックを武器として、ね、戦略として追っていかなきゃいけないね。それを私は AOJ に決めたわけですね。そういった自分の、ね、ベースラインを持った上で、その上で、実践の場に立った時にね、今の最先端の柔術新規における戦略、技術、そういったものを武器として使っていこう。これは武器ですね。自力の面じゃなくて、武器として使っていこうと決めたわけですね。なので、もうコンペティションテクニックに関してはあれこれ手を出さずね、もう AOJ に絞っちゃってます。でそこで、学んできたことをね、いかに自分の中で消化して、自分の技術体系に吸収して形作っていくかということを今やってます。なので、今、そのように取り組んできている中でね、最近、私が学んで吸収して実践で使ってね、できてきた超実践型のね、テクニック、今日はデラディーバーのテクニックですけど、超実践型のね、デラディーバーテクニックのアタックをご紹介していきたいと思いますので、皆さん存分に楽しんでいってください。では、始めたいと思います。まず